のこと知ってるかお前ら。ユニコーンはよ、流血ブリザードのフリール少年、ユダ様のあれのほか今日なんか芸人生徒にマジで千代のなんか SNS で見てるんで、うわ千代から来てくれるとか昔から来てくれるの全部分かってるんで、ね、夜もあるともこういうな俺たちのような規模の漫才みんなのこと分かってるからありがとう、ほんまにマジ感謝してます。でこの新宿ツアーは、この後、明日から大阪とか行くんですけど、3年ぶりにフィンランドツアーと、UK とライブ決まりまして、より大きい規模になれたらなと思って頑張ってよろしくお願いします。大きい規模でも気持ちはローカルだぜ、気持ちはローカルだぜ。で12月30に、今年は最後やっぱ自分たちのあれで物語で締めたいなということで、ちょっとほんまにギリギリ年末のあれやねんけど、流血ブリザード対ドン百姓ツーマンショーをやります。ゲストデビル香港ズ全部自分たちのワンマンみたいな今回ある。12月30やけど、大変だったけど12月30来てくれー。アンチノックです、よろしく。ありがパークアナキーカオスデストロイアンチクライストWe are 流血ブリザードカオス大きい